蚊がいるよ。ハンドルが重い KT25。確かに重い。今良くなったよ。ハンドルが重いか。よっしゃ、まあいっか。とりあえず怪しいところを潰そう。これがね、また待ってよ、まあいいや。前輪持ち上げてえな。一緒にもでもしばらく変えてなさそうだね。待ってよ、まずオイルの量ちょっと見てみよう。量は足りてないね。
オイルっぽいな。オイルっぽいのと、まあこれもでもなんか今ひじってたよね、こいつ自体が。まあいいか、これそこも怪しいか。まあ外してみるか、簡単なら。難しいことねえから。やっぱここだった。ここだ。背硬い。ここだな。ここが硬い。ああ、だいぶ熱持ってる。よしよし。よしよし、柔らかくなった。あ、また硬くなった。硬いな。もしもし。はい。はい。ああ、わかん。おそらくです。多分。はい。自分じゃなくて、じゃないかなと思うんですけどね。今、わかんないです。そこもちょっとわかんないですね、僕じゃ。はあ、ですよね。まあ、だと思いますよ、僕。はい。いいですか。はい、お願いします。それで。あ、また、それでまた別途取れないですね。はい。で、すいません。あと、統一の VRS6000。S6000 って、まあ、同分ですよ。はい。それも、あれですよ、そこの人なんですけど、同じ人はテンションを取ってほしいって言われて。まあ、後で見て、僕はあれしますよ。海外。なんせどうなってます？ラジコンの。うん、ラジコンどうなってます？大きいやつです。6000だから。いいですか？すいません。ありがとうございます。申し訳ないです。はい。はい。はい。誰ことどうやったってことだからかな。うん。あ、ダメってことかな。あ、いや、俺は最近減ってですね。で、正直、リコイルだったら、今だけ交換するから、いくらぐらいですか？あ、そうですね。まあ、あんまり買えないけど、まあ、でも持ってる人たちはまだちょろちょろいることありますよね。でももう、最近のやつ。リトラップです。でも持ってないかもしれないな。難しい。覚えてるいいですか？いいですか？わかりました。了解です。じゃあまたその時は。申し訳ないです。はい、すいません。お願いします。ありがとうございます。こっち
ちが硬いんだ、こっちが。でたまに柔らかくなるけど、でももう多分これ変えないといけないかなと。たまに硬くなるけど、でももう全然いいね。よし、これで OK。グリスを投げ込んどくと。よし、これで入るか。よし、入ったね。入って、これがまっすぐだね。ここがまっすぐ。ここでハンドルをまっすぐ。よし、来た。はいか。ちょっとずれた感じもするけど、まあいいが。裏半で叩く。よし。
よし、これでちょっと運転。OK。終わり。よかった。よかった。閉め忘れてた。閉め忘れてた。おお、でも結構きつく閉まってんな。よし。オッケー。よし、オッケー。ご視聴ありがとうございました。動画作成のモチベーションアップにつながりますので、もしよろしければチャンネル登録、高評価ボタンもよろしくお願いします。